ストーリー。チャムチャム、バナナ、バナナ。時は天明7年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任についた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気ともいえる暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。一方グリーンヘルに住む少女チャムちゃんはお守りとして兄からもらった仮面を頭に乗せ、湖にて巨大な電気ウナギを探していた。それはひとえいつか帰るだろう兄を驚かせるため、水面に映った大きな影に飛びかかろうとしたその時、会長の爪がチャムチャムの体をつかみ上げた。行く先も知れぬ空の旅、チャムチャムは冒険の予感に胸を高鳴らせるのであった。熊野古道。ここで滅するも待たなさけ。いざ参る。チャムチャム VS 服部半蔵、いざ尋常に一本目勝負。ジャンボー、それ天中、半蔵。リン、二本目勝負。ジャンボ、甘い。ジャンボ、それやった。いすごく、レレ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 チャム。最終戦勝負。僕も強いでしょ。
海龍島牛の国。飛んで火にいる間抜け野郎、この世のお宝は俺様のもんだ。チャムチャムバーサスアースクエイク、いざ尋常に一本目勝負。え三門前。大丈夫、チャンプルは何も心配しなくても大丈夫だから、ちょっとだけ待ってて。チャムチャムバーサスマジキナミナ、いざ尋常に一本目勝負。ジャンボ、
勝者チャムチャム。2本目勝負。ジャンボ。ジャンボ。ボレー。やっくりゃー。いくぞ。ミャッチ。ジャンボ。いくぞ。ミャッチ。チャムチャム。あうあうあう。この弓借りてもいい？僕どうしてもやっつけたい鳥がいるんだ。あな悲しや、あな苦しや、憎しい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 。芝居小屋。ここで出会ったのも何かの縁。わしの舞、とくとその身に刻み込め。チャムチャムバーサス千両京四郎。いざ尋常に一本目勝負。いよ。ジャンボ。何？はい。ジャンボ。ジャンボ。ブリア。ジャンボ。そう。よいしょ。チャムチャム。にほんめ勝負。ジャンボ。よいしょ。ジャンボ。ジャンボ。よいしょ。いいよ。やつにつもうほど。よいしょ。あいくぞ。ミャッチ。ほら、僕も強いでしょ。僕も歌舞伎をやるぞ。うにゃーん、ベベン。外流島牛の国。
浮遊海に身を尽くしても我ゆかん。切る。チャムチャムバーサス立花右京、いざ尋常に一本目勝負。はぁ、せっ、チャムチャム、にゃーん。2本目勝負。ゼア、にゃーん。えにゃーはーん。にゃーん。ゼッ、ジャンポー、それ、にゃーん。えにゃーん。ジャンポー、甘い。ふん、てっせっせっ、それそれ、おー、勝者チャムチャム。あうわうわう、僕も強かったでしょ。タム兄ちゃんといっぱい修行したんだ。隅田川、この先に行くのは俺の方だぜ。どうして持ってんだら俺を燃やしてみやがれ。チャムチャムバーサス風間一樹、いざ尋常に一本目勝負。燃えてきたぜ。まだまだ、ね、行くぞ、ジャンポー、よっ、よけれ、燃えてきたぜ、燃えるぜ、情熱、ね、逃げんな、燃えるぜ、燃えてきたぜ、情熱、勝者チャムチャム。二本目勝負。燃えてきたぜ。まだまだ。燃えてきたぜ。まだまだ燃えるぜ。ねえ、行くぞ。ねえ、やっ、まだまだ、手加減なしだ。勝者チャムチャム。
僕も強いでしょ。なんで僕勝ってるんだろう。最初はわずかな影響でしかなかった。これが明らかに不自然と認識できたのに、その暗い怨念は最悪となり、日の本全土を急速に飲み込んでいった。中三門前、俺の姿を見たからにはどこまで飛ぼうと逃がさない。チャムチャムバーサスクラマヤシャマル、いざ尋常に一本目勝負。あっ、それ、あっ、狩り渡す、うっ、いっ、こっちだ。はっ、うっ、ジャンパージャンパー、はっ、ジャンパージャンパージャンパー、当たらん、うっ、はっ、ジャンパー、それ、それ、はっ、いくぞ、うっ、やっ、うっ、それ、ジャンパー、ジャンパー、貴様の風と勝者チャムチャム、2本目勝負。ジャンパー、当たらん、ジャンパー、ジャンパー、チャム、あうわうわう、僕もこのお面つけたらタム兄ちゃんみたいに強くなるかな。日光、もタム兄ちゃん探してるの？大きな女の人に奪われた宝珠を探して日の本に行って寂しいんだぞ。ん？大きな女の人ってもしかして、あれ？じゃあちょっと前にあたしらの船壊したのって一体って、なんであんたはやる気満々になってんだよ。ああ、くそ、
ャムチャムバーサスダーリーダガー、いざ尋常に一本目勝負。ジャンボ、やっほー、やっジャンボ、それうわー、ぶねーな、ナイスゴー、ぶねーな、ぶねーな、やっほー、やっほー、ぶねーな、よし、いくぞ、ぶねーな、ブネナ、勝者チャムチャム。二本目勝負。ジャンボ、ジャンボ、ジャンボ、ジャンボ。こっちだ。上だ。よし。ブネナ、こっちだ。ブネナ、ジャンボ、ブネナ、本気でいく、ブネナ、勝者ダーリーダガー、そのまま寝てな。最終戦勝負。ジャンボ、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 よし、ジャンボ、ジャンボ、よし、ジャンボ、勝者チャムチャム。村の宝を返せ。あれ、持ってない。ごめんなさい。なくなればいい。静か千年桜。尋常に一本目勝負。ジャンボ、ジャンボ、
雨。
私は何をしているの？どうして忘れていたのかしら。辛く苦しいこともあったけど、幸せな思い出もたくさんあったわ。あなたが私を苦しみから解放してくれたのですね。ありがとう。これでやっと向こう側へ行けます。しずやしず、しずのおだまき繰り返し、昔を今になすよしもがな。桜吹雪で染まるチャムチャムの視界に、ふと一人の男の影が映る。それは誇り高き戦士であり、己の自慢の兄の姿だった。駆け寄るチャムチャムの体を兄は優しく抱き止める。チャムチャム、よく頑張ったな。満開の桜の木の下にて開校した兄弟は、涙を流しながら再会の喜びを分かち合うのであった。兄との再会から数日、チャムチャムは船着き場へと足を運んだ。村の宝珠を探すために日の本に残る兄と別れ、故郷へ送ってくれるという親切な船大工の船へと乗り込む。遠ざかる兄の姿が見えなくなってもなお、チャムチャムはその手を大きく振り続けた。故郷に戻り一晩眠れば、旅路の疲れは瞬く間に癒えた。元気になったチャムチャムは家を飛び出すと湖へ走り獲物を探す。いつか兄が村へ戻った時、もう一度よく頑張ったと褒めてもらうために、水面に飛び込む彼女の胸の内には、兄の優しい笑顔が太陽のように輝いていたのだった。I won't
ちゃんに会えてよかったな。